選手、神奈川県の選手です。SXV の450ですね。SXV の450。笹尾選手ですね。笹尾選手スタートしていきました。足が増えましたね。見た目素敵にしました。見た目素敵にしました。なるほど。スウェーデンからね、かっこいいでしょう。ビリにならないよ。なるやつっていうコメントを残ってますね。さあ、スウェーデンからに、変えて、この SM450R で挑んでますね。